トルンガはね、生まれたんじゃないわ。捨てられた子供なの。だって、おしまいの村でしょ？新しく生まれるものなんてないんだわ。捨てられたものが流れ着いたり、壊れて腐って変化したりはするの。信じたくない。だって終わりがないでしょ。ずっとずっと何度も何度もいつまでも繰り返すなんて絶対嫌。今年一人だもん。どこにいるの？いないでしょ。友達？友達？トルンガには友達はいないの。一人っきりなの。捨てられたからできないわ。一人ぼっちはずっと一人なの。そういう風に生まれついたの。トルンガが住んでいるのはおしまいの村でしょ。歩けなくなった旅人がたくさんいるわ。いろんなものを見たり聞いたりして最後にこの村へ流れ着いた人たち。お話をたくさん知ってる。トルンガはたくさん聞かされる。でもそれだけなの。言いたいことを言うばっかり。聞かされたら聞いたっきり。そして一人ぼっちなの。みんなみんな同じよ。みんなみんな一人ぼっちよ。でも一人だわ。知ってるわ。私、世界は怖いところだって。安心できないところだって。そうね、こんな午後もあるわ。出し物は、そうね、ラルク、ブラキ、ピエロ、名和電機。さあ、正解は？そうなの？知らない。嫌い？ひどい。それは侮辱だわ。
も語呂は合ってるよね。さあ行きましょう。疑問符が多いわ。暇なんでしょ。付き合ってほしいんだけど。宿女を一人で歩かせるおつもり？一度は肌を重ねた身というのに釣れないのね。暇じゃないの。少女はいつだって多忙なんだもの。一緒に連れて行ってよ。嘘だわ。先生ったら仲出ししてくれないんです。でしょ、ひどい男。ええ、どうぞ。取られるのは慣れてるわ。似てるわ。ラケルとはすなわちレイチェル。ギリシャ神話の幸せの女神だそうよ。趣味だわ。
次はどちらへ連れて行ってくださるの？うん、追い返す気？ホテルに誘ってくれないの？詳しいじゃないの。普通のところに行けばいいのよ。パークハイアットとかヒルトンでもいいわ。あら、それはそうね。ありがとう、アケル。ごちそうさまでした。ゲイバーへ向かってるとか？顔なじみが多いのね。常連だったのかしら。私はどうなっちゃうのかな？忘れられちゃうの？かわいそうだな。生まれ変わりがもしもこの世にあるとしたらきっと困るね。昔の魂が昔のままのつもりで変わってしまった世界に放り出されたら、すごく、すっごく寂しいね。そんなことない！忘れていたって思い出すわ。思い出せなかったら、ないと同じだもん。死んじゃうたびに記憶がリセットされて、何もかもやり直しになってしまうんなら、そんなの生まれ変わる意味がないよ。そう、そうなんだけど、忘れたくないことできちゃったら、どうしたらいいと思う？聞いてくれる人いなかったら？書けなかったら？そう、言葉にできないの。魔法が消えてしまうから。ねえ、おしまいの村の旅人たちはどうしているの？たくさんの旅をして、たくさん見聞きして、蓄えたお話もたくさんあるでしょ？誰が聞いてくれるの？忘れられてしまうの？そんなのって悲しいよね。ね。パドゥアは生きてるの？
石になってしまったのに？それとも、パドゥアはお墓なの？ユグドラシルとか？芽吹くの？パドゥアは。じゃあ、なんて聞いてるってわかるの？眠りながらお話を聞けるの？きっとパドゥアは、夢を見ているのに。自分の夢を見ている時に、誰かのお話を聞くことなんて、できると思う？トルンガ？一人ぼっちの捨て子の？聞くだけでしょ？覚えきれるの？どんな文字で？どんな言葉で？じゃあどうするの？わかりにくくなると思う。受け取る側の意思？物語を聞く側ってこと？私、やだな。だって変わっていくんでしょ？正しく伝わらないで。私、やだ。それじゃあ安心できないもん。なんか、怖い気するもん。